2月19日、東北6県から高校生8人が総理大臣公邸を訪れました。おはようございます。おはようございます。私が総理になって官邸にお迎えをしたお客様では一番若いと いうふうに思います。その若い8人が野田総理を表敬訪問した理由。内閣総理大臣野田佳彦様に高校生からのメッセージをお伝えします。一日も早い愛するふるさとの復興の実現のため以下のご協力をお願いします。今回高校生から総理へと届けられたメッセージは、愛するふるさとの復興への思い。高校生が考えた地域づくりを提言できる場を提供していただき、大人からただ引き継ぐのではなく、自分たちの街をどう作るのかという段階から参画させてくださるようお願いします。参画することで私たちが自分で社会のことを考える機会がある。それがやはりあと 2,3 年で選挙権を持つ若者にとって一番今重要なことではないかなと思います。復興っていうのはもう特定の世代だけで考えるんじゃなくて、特に将来を担う世代がどうやってその地域のことを考えるかっていうことはとても大事だと思います。これ我々はこう考えるというような発信をする場を作ることは非常に大事だと思いますね。非常にいいご提起だと思いますし、主体的に復興に関わっていける環境を作りたいという高校生の熱意は他のメッセージにも。高校生が安心してボランティア活動ができる環境を作ってくださるようお願いします。震災の教訓を後世に語り継ぐため、皆さんの憩いの場となるメモリアルホールの建設にあたっては、高校生を企画団体から参画させてくださるようお願いいたします。若い感性でいろんなご提言をいただくことは、我々にとってもですね、いい取り組みをするために参考になると思いますので、どんどん皆さんの声を聞かせていただきたいと思います。今回総理にメッセージを届けた8人は、ハイスクールサミット in 東北という高校生による会議の代表。メッセージは参加した高校生全員の願いです。総理からこう高校生に向けてこうなんか発信することってありますか？こう要望というか。いや今日はね、楽しいんだと思いましたね、むしろね社会で起こっている問題を僕たち私たちも考えるぞと、受け止めるぞと、行動するぞという若者が東北にたくさん出てくると未来は明るいと思いますね今日はその兆しを感じました